ってな、カメラが来ちゃったよねって話だよね。やばいことだよねってこと。だから、せっかくだし、家族、しりとりたくさんザイアンをやらないかってこと。私はやりたい。私もやる。私も高速マイクロチップ埋めたい。あれはやる。まんじゅう一致だよね。普通はこんなに時間はかかんないのに人が集まっちゃったってこと。素晴らしい。もうやろうよねって話、今やんないと進まないよねってこと。じゃあいきなり高速が厳しいから、まあ俺らっぽいワードでゆっくりゆっくりしりとりしていこうよ。アキオさんっぽいワードを使ってしりとりやろうよってこと。That's right。 とりあえずしりとりをやろうってことだよね。じゃあすずアキオさんからやろう。いくぜ。関谷家は都市伝説ザザザザザザイヤイしりとりスタート。パンドラの箱、古代化石、金塊の主。ちょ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 、止まれ。金塊の主は扱わないだろ。とうとうワンピースにも迫ったって話だ。悪くない考え方である。僕もそう思う。悪くないと思う。敏感すぎるやつがいるよな。あればっかりを探してるやつがいる。これが完全にアラバスタゼイアン。ありがとう渡辺クスゼイアン。じゃあいいかな、金塊の主の死からいいかな。シックス、これ6だよね。姉ちゃん、おままごとでネズミ殺した説。鈴木アウトだよね。鈴木アウトだ。面白すぎたけど。姉ちゃん、おままごとでネズミ殺した説。都市伝説ね。あっちゃんとかもずるいから。いやもう俺ずっとやばくてさ、わーと思ってんだ。いや寄せる気ない人いるのずるいって。おまけど今全員綺麗に終わんなとか。じゃあもうガンガン行こうよ。じゃあ次ヤマトから開始お願い。開始やっていく。ネズミを殺した説の2から。次ある海魚、海の幸、ちんすこうの謎。ゾッとするよね。ねねちゃん、まさおくんの坊主でお尻拭いた説。痛かっただろうね、拭いたなら。あれは痛かったらしい。そう、根でパスするのが上手よね。ありがとうね。似てないよね。鈴木、鈴明夫さんが遅い。遅い。モノマネの前にスピード感を大事にしよう。知らない、しりとりよ。ちょっと一回忘れちゃったから、もう一回一個前のとこからもらっていいかな。任せてくれって話だよね。ねねちゃん、まさおくんのお尻でお尻拭いた説。あんちゃってるよね。違うよね。頭でしょ。坊主でお尻拭いたんじゃなかった。間違えちゃいました。お尻でお尻拭くって。お前じゃあ栄養君2アウト。はい、やばい、リーチだ。マジでいい。もう違うよねってこと。頼む。じゃあ栄養始めてくれ。はい、いきます。はい、開始。
お尻でお尻を拭いちゃったよね。お尻でお尻を拭いた説。つです。つから鈴明夫さん。ジジイのか。コロンビアはあるのか。カイドウ、お尻拭いたことない説。つまりそれってヤバいよね。ネネちゃん、トール君と友達やめたいって言ったら、ボーちゃんの腹水大量飲酒してた件について